キミアサリコンテありがとう。おっす。だから、便所太郎も勢いがあった時から人間ってこんなに変わるのかなって思った。本当に。あそこまで叩かれると、本当ギブアップ一歩手前になるのかなって。チッチー、お茶店ありがとう。便所太郎誰それみたいな、あ、知ってるんだろうけど誰それみたいな書くやつが結構いるじゃん。もう興味がなくなってんのかな。切り返しをどうすんのかな。それは便所のテクニックかもしんないね。まあテクニックがあるのかないのかわかんないけど、チャンマンはやっぱり自分でお店をやった方がいいと思う。本当はね、あの、5、6人しか入らねえ立ち飲み屋で、あの、ちょっとしたつまみで酒だけ出してるのが一番俺はいいんだけどね。夕方から、夕方っていうか、朝方までやれる店。だけど、とにかく俺は、資金がねえからさ。マジで。おい、しずく。おはよう。まだやってねえよ、俺。ごめんな。ああ。まあ、ダメだな、俺な。首を長くして待っててください。チャンマンズバーグラス。はい、ありがとう。そうやってもらえると、ありがたいです。でも、あんまり甘やかせすぎも、ダメよ。チャンマン、そろそろお願いしますよ、ぐらいに言わないと。おーってなるから。おじさん聞いてんのかな？俺さ、この間わけのわかんないこと言ってたよな。T シャツどうのこうのとかって。うなさん、年下の香川さんにはいという素直な心って言われたら切れませんか？その、誰に対してはいっていうのかなっていう。ああ、それはオーナーに対してははいだよ。あの、無理難題ぶち込んでこなきゃけだな。配信 OK なら香川のとこより客来ますよ。どっかな。まだグナちゃんマンネームバリューあるかな、マリオ。その代わり俺がフロントに立たないとダメだよ、毎日。T シャツの件の人いたけど、その人が消えたね。あ、そう。俺はそこチェックしてねえんだけど。アカウントが消えたってこと？しずく。ああ、そっか。じゃあもう。やめちゃったのかな？俺なんか悪いこと言ったかな？佐野さんが店にいるだけで人が来ますよ。組合いらっしゃい。どうかな？まあ俺は、あの、カウンターの中に入って、あの、喋ることは得意中の得意だからね。チャンマンは悪くないと思います。いやー、なんかあったんかなーと思って、申し訳ねえなーと思って。いろいろ面倒見、あの、
茶枠も投げてくれてた人だから。残念だな。若い配信者の女性が来そう。いや、俺みたいな老人に分かっては来ないと思うよ。ああ。まずね、そういうとこから支持は集めてないから。まあまあ来たら来たで、この子のことをみんな応援してやってとかは、そういうのはするよ、俺は。だって自分のリスナーを増やそうとか、もうそんな考えはねえから、俺は。むしろ宣伝してやってって。みんな俺が俺がでさ、特にキャスなんて、まあ、なんだろう、閲覧至上主義じゃん。でも俺なんかさ、おすすめ規制かかったって、なんだって、いつでも別に、枠開けるし、関係ねえもん、そんなの。俺を見たいっていう人は来てくれるし。あいちゃんありがとう、お茶店。何おはようございますって。今起きた？まあ。まあ、坊ちゃんは、もともと、トークは、俺は、できるって踏んだから。じゃないと、俺は、おすすめしないよ。だから、もったいねえなって、配信やめて。まあ、本人がやめたかったんだろ。またやりたくなったらやるんじゃない？わかんねえけど。まあ。どうなんだろうな。お世話にはたくさんなったから。マナー？俺もそれはちょっと考えてるんだけど、スイッチの入ったり切ったりするのが極端だからね。それは俺もプライベート配信外でも分かってることだったから。破滅型だよな。スイッチが入ると。まあ、しばらくやらないんじゃねえかな。みーすけさん、おはよう。いらっしゃい。朝っぱらから酒飲んでるじじいの放送に。ありがとうございます。意外と繊細どころか。あの人、
缶ビール開けるとき、金梅と一緒で、缶の口拭くからな。うん。あと、フローリングの上を歩くときは、かかとは上がってる。絶対に。ペタペタ歩かない。ひょいひょいひょいって歩く。まあ、バレエやってたからかもしんないけど、癖が残ってんだなーって言ったら、うんって言ってたけど。それ普通やんって、つま先立ちでフローリング歩く？太郎ちゃん。普通は歩かねえよな。あと、もともと陸上もやってたからね。傍若は、体幹は強いと思うよ。痩せっぽちだけど。うん。力強いしな。スリッパ履く。あ、俺、スリッパなんか家に用意してねえから。うん。メンタル面が、どうかな。まあでも、一番の原因は多分俺なんだと思ってるよ。申し訳ねえなと思って。俺？気持ち？俺が凹んでもしょうがねえじゃん。部屋帽子？お似合いですね。うん。でもこの辺産毛が生えてきてんだけど、どういうことこれ？うん。もうこのまんまでもいいかなって思ってんだけど。こんな配信者もいるだろ？いくらでも。うん。別に恥ずかしいと思ってねえから、ああ、もう54にもなるんだから。いいんじゃね？うん。その方がいかつくて似合います。だ別に、いぞ、いかつくしたいわけじゃないの。なんか、普通に、楽しくやりたいだけだから。だってもう今時、喧嘩とつまちとか、やってる奴なんかいないでしょ？やったら即番だもんな。そうでしょ？今のサイトでは。まあ、揉め事か、人のディスりかは、そういう配信は人が寄ってくるよな。でも俺は極力、そういうのしないように心がけたかな。いつからか。うん。俺的にはね。だから便所太郎に関しても、別に、また、修正できる時が来るんじゃないのかなーとか。まあ、ユイガにしてもそうだけど。うん。
だから今回のミズニャンに関しても、そんなみんな、ぶったたくようなことや、ミズニャンがやったのかっていう話よ。いや、逆にね。え、何をやったのかって話。それ、自分に害が及んだかっていう話。まあ、便所の場合は、お金の件で害は及んだ人は多数いるから、それはちょっと修正しねえとダメだけど、ミズニャンは、リスナーに害は与えてないよね。そこら辺は。俺、だからよくわかんねえんだよ。なんでみんなターゲットにしたかなみたいな。うん。まあまあ、俺が気にするようなことじゃないのかもしれないけどね。余計なお世話だこの野郎って言われたら、そうだねって。頑張ってねって。うん。だって俺別にあいつに嫌なことされたことは過去に一回だけしかないから、俺ん家の前まで来て放送しながら、なんか佐野出てこいよとか言うから出てって、一発引っ叩いたら黙って帰ってったけどね。今まで他人をターゲットにしてたからだろうな。ミズニャンが？そんな放送やってたんだ。そっか、俺はターゲットにされる側だったからな。おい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 、みたいな。こいつちょっと生きってるやつだから、佐野に誘導しようぜ、みたいな。お前らそれはやめろよ、もう。今の佐野にはそういうのが来たら、ああ、配信者さんですか？って、頑張ってください。で、終わりだよ。その、で、女関係がどうのこうのとか、みずちゃんにくっついてる女がどうのこうのとか、それさえも俺、あんまり知らねえから。だって全部ソース出てねえじゃん。例えば、くっついてる女が、子供が4人いて、自走とかなんとか。じゃあ、それどっかで出たのかって、もう、そこは、事実確認ができてねえじゃん。レイレイさん、お疲れ様です。だから、本当にそうだった、そのソースが出たらね、そりゃいいけど、未だにソースが出ねえってことは多分ないんだろうな。と、俺は思うけどね。だってあれだけ、1000人超え、まあ2000、3000とか、リスナーがいて、めくられるんだったら、とっくにめくられてるって、全部。そしてソースがそこについて回るよ。ないだんね。
そう、まあね。で、俺の予想、香川は水目庵を潰したくないの。ほどほどでやっときゃ、茶幕が上がる。うん。あれが本当にパンクしてインターネットから消えたら、もう、やることなくなっちゃうから。ああ。そうだと思うよ。ああ。と思うんだけどね、俺はね。だって、もうそんなやついねえよで終わっちゃうからね。もう今更じゃん、みたいな。ごいたろいらっしゃい。レジェンドじゃねえから。おめえらはさ、俺のことをさ、持ち上げすぎ。長くやってるだけで、なんとか食いつないでんだよ。ギリギリで。うん。新しい彼女できた？いるわけねえだろう、ね。っていうか、前の彼女いねえべや。何年一人だよ。ああ、まあ。あの、書体持ちの B さんは、よく俺のことは仲良くしてくれてたけど、それ彼女じゃねえだろ、つんだよ、まず。レイレイ？レジェンドだし。レイレイはいつから俺を見てんだよ。あ？おやや？おややって何？おややがわかんない。俺は、うん。ずーっと、約6年ぐらい、ぼっちマンだったんだよ。俺、ぼっちの時って、ほぼなかったから。ああ、6年ぐらい前。うん。ありがとう。俺、ぼっちの時期って、ないんだよね。必ず誰かが、横にいたか、行ったり来たりっていうのがあったから、それが6年間ぐらい、全くなくなったから、5、6年ね。だからすごく新鮮だったし、なんだろうな、嬉しかったな。怖くて米はできなかったけど、ニコのあの時。あ、そう。まあ、走り、コメント走りがすごかったからな。ああ。でも、今のこれだとスローでいいだろ。うん。ゆっくり俺、ちゃんときっちり読むから。つばにゃんが来た、YouTube、四つ目？ああ、だって俺、つまにゃんとは、何度か会ってるよ。うん。うん。だって俺、つまにゃんのお母さんとも会ったことあるもん。焼肉屋で。まだまだ俺が、なんだろう、元気が。そうよ、うん。立ち見で見てた、
そうよ。つばにゃんのお母さんとは俺合ってるよ。ちょっと水だけ持ってきていい？ごめんね。すぐ戻ってくる。よいしょ。